さあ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 始まりました。本日も土王さんがお送りする公式サーバーで生き残る元祖サバイバルラストのお時間がやってまいりました。よー、前回ですね、念願のリボルバーをゲットして覚えることができました。そしてね、今回は次の段階いきたいと思います。セミライ、やっぱりね、リボルバーはね、なあ、まあ、難い、もう文句ばっかり。あ、当てにくいのよ。いや、当てにくいのよ、本当に。なかなか当たらない。いや、ラストってね、このね、偏差打ちが普通のゲームよりもちょっと大きいのかな。あ、なんかね、敵が右に移動したら、だいぶ右の方を打たないと、弾の着弾点で敵が当たりにくいのかな。まあまあ、もともとエイム得意じゃないんで、あのより難しくなるっていう感じ。高速弾っていう弾もあるんですけどね、一応。まあなかなかそのレアなんで、でしかも作るのも大変なんで、ね、高速弾は。まあそんなちょっと高級なねものはやっぱりね、私には必要ないかなと。いやいや、まあ言い訳は置いといて、で、まあ、できればセミライが一番、まあコストも安いし火力も強いので、まあセミライはね探したいなっていうのは正直あるんです。で、あのモニュメントいろいろ、あのこう裏のね放送外でいろいろ探したんですよ。モニュメントの、まあ、空港もそうですけど、あと、まあ、ウォータープラントとか発電所、ちょっと名前よくわかんないですけど、まあ、いろいろモニュメント回って、地下とかね、カードキーの使うところ、青のカードキーを使うモニュメントのところ行けば、まあ、たまにセミライゲットできる、まあ、現物本体ですね、ゲットできるかなと思って探したんですけど、まあ、なかなかなくて、で、もう探して結果ですね、ショップがオープンしてました。で、ここ、セミライとここセミライ売ってるんですよ。ラストってゲームはですね、ショップ経営もできちゃうので、まあ、使ってないアイテムとか余ってるアイテムで、例えばその引き換えに、例えばスクラップと交換するよとか、他のアイテムと交換することもできるんですけど、どうやらですね、この上の2つはですね、のショップは硫黄と交換したいらしいんです。まあ、その地域的に硫黄が手に入りにくいか、まあ、後半火薬を結構使い始めるので、もうセミライらねえなみたいな。でセミライの代わりにですね、まあ、私たちみたいなこう原人、まあ、スタートセミライをゲットしてない人のためにですね、まあ、労働しろと。硫黄とか鉄をいっぱい取ってこいと。でその報酬にあのセミライをあげるからみたいな。で、まあ、そういうショップがオープンしてるので、とりあえず今回はね、もうモニュメント探しまくってなかったんで、まあ、あのできればモニュメントでゲットしたかったんですけど、いやもうこれラッチ開かないんで、もう結構ね、どうです、もう5、6時間もっとやってるな、あのセミライずっと探し続けてるんですよ。だからまあちょっと今日は夜、今ちょっと画面夜なんですけど、夜のうちにショップ覗きに行ってですね、で今硫黄が1200ぐらいで売って、あのセミライを交換してくれる売ってるショップがあるので、まあ今この硫黄を焼いたので、ちょっとショップめがけて、ちょっと距離ありますけどね、だいぶあるな。うん、おー、ゲンジいる、ゲンジいる、誰、あ、消えた、もう怖いから、もう原人ですら怖いから、もうやめて本当に。大丈夫ね、とりあえずスルーしましょう。ちょっとやめよう、うん、平和的に行こう。よしスルーしよう、スルーでね。で、まあそのショップまでちょっと頑張って行って、今回はセミライをねショップから購入して、無事ね現物を持って帰って、でまだスクラップも足りないんで、ちょっとスクラップも作って、セミライを覚えるためにスクラップ250いるんですけど、250、あとプラスですね、セミライを覚え、あの現物を手に入れて覚えて、その次の段階作るのに、セミライをワークベンチレベル2がいるので、とりあえず今回はですね、ワークベンチレベル2もスクラップ500かかるんです。なんでその3つなんとかいきたいですね。セミライ本体ゲット、持って帰ってあの覚える、リサーチして覚える、そして作るためのワークベンチを作って完成させれば、これでですよ、まあ、セミライはコスト安いんで、持って歩けるようになるかなというのがありますので、ちょっとそこら辺目標に頑張りたいなと思います。とりあえず、ショップ行ってみたいと思います。あ、もう遠い、一応来ました、遠いわここほら、あのちょっと夜でごめんなさいね、本当真っ暗の画面で何も見えないかもしれないですけど、あの光ってるところ、あれがショップの自販機なんです。
じゃあ本当はね、絵的には昼間、あ、でっかい拠点目の前にあるな、昼間の方がいいんですけど、ちょっと、いや、嘘やん。ちょっと何が起きたか分からんけど、今タレットが、包帯巻こう。いや、ごめんなさいね、暗くて、本当にね、死にたくないから昼間怖いじゃないですか。ショップ買ってる間に殺されるかもしれないんで、と思って夜こっそり買いに来たんですけど、これ自販機の目の前に、ほら、やめてよ、今言おう思ったまま、最悪だ。うわー、マジか。ショップの目の前にタレット置かれてますね、これ。で、私みたいな、純粋無垢なね、原人がね、異様をたくさん持ってですよ、買いに来たプレイヤーをホイホイされたわ。マジかよ。いや、これね、昼間だったら逆に気づきやすい。まあ、レーザーで気づけよって話か。いや、反対側から買ったら買えるかなって今ワンチャン思ったんですよ。いや、これちょっと取りに行こう。はい、取りに来ましたよ。もう遠いから夜が明けちゃったじゃない、もう距離がありすぎて。もうあと目の前ですね。いや、もうやっぱね、夜は夜、知らない土地に足を踏み入れるの、あれです、自販機で、反対側に私の死体がまだあってほしい。あー、これもう完全なホイホイショップですね。スカムショップってやつですね。うわ、マジかよ。もうなんでやねん。ここね、こっちから行くと、ほら、あー、取れる。あ、よかった。あるまだ私の死体が、だいぶ時間経ったんですけど、よかったー、回収。ふう、いや、でもセミライは欲しいんですよ。なんとか回復しながら、なんとか買えないかな。玉抜きするか。いやねー、セミライ、もう一個のショップは硫黄の鉱石なんですよね、機械が。だからどっちにしろ、この粉状になってるも硫黄、焼いた後の硫黄を持っていっても買えないんですよ。あー、マジ勝負する、玉抜きする。まあ、一応とりあえず今トウモロコシ食べて回復したんで、撃たれる間にさって買って、さって、いや、そんなに早く買えないな。この状態で、多分この拠点の持ち主がこの自販機を置いたんでしょうね。で、タレットをこ、そ、高い位置に設置して、で、自販機に買いに来たやつをタレットが狙撃して、自販機の前に自動的に硫黄が溜まっていくっていう。で、セミライぐらい、もう痛い、もうセミライぐらいさ、1個ぐらいもうくれたっていいじゃん。もうちゃんと商売しようよ、もう。いや、どうしよう、包帯巻いて、こう、いや、反対側からっていう問題じゃないしな。でも危ないですよね、もう昼間、夜からそうなんですけど、タレットの音バンバン鳴らしてるんで、ちょ、敵が来ても怖いし。あー、これな、とりあえず体力を満タン、もう回復もかかっちゃった。あー、やだなー、これ。あー、どうする、帰る。でも欲しいよね、セミライ。もう一回頑張る、こっちから。そろり、え、ちょっと待って、え、なになに、あ、あ、え、あ、うわー、これプレイヤーだ。あー、もうもうタレットに集中しすぎて、左から普通に違うプレイヤーに撃たれたわ。いや、まあ、あこれがラストです。え、これがラスト。え、取られ、取って、取られ。いやー、マジか、防護スーツまでなくしちゃったよ。セミライ欲しいよ。もうこうなったらもうね、意地。いや、もうどうしても欲しいもん、セミライ。なんとかね、だからもう一個のね、ショップ遠いですけど来ました。いや、もうね、遠いわ。で、今回のショップはですね、常勤ですね、常勤で販売してるみたいなので、常勤持ってきました。もうきっちり13個ね、セミライ本体が常勤10。いや、今回のショップも怪しいな、また同じパターンじゃない。向かいのでかい拠点から、あれでしょ、ショップ、三角屋根の可愛らしい感じの家、あら、これあれでしょ、またでかい拠点からタレットか、上から狙撃されるやつじゃないこれ。いや、もう次はね、やっぱり夜はね、絵的に良くないんで、ちょっとスクショ撮って、
みんなに報告しとこう。いやこれはしん、まあ、だから昼間来ました一応ね。一応昼間来ました。でこれでよくはっきり見えると、まあ、夜はどっちでしょう、私またタレットに打たれたくないし、ほら危ない、怖っ。とりあえず行きますか、そっと行けばいいとかそういう系かな。タレットはなさそうですよね。あお願いします、お願いします、お願いします。ダッシュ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 、はい入った、はい、よし買おう、よし買おう、はい買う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 、購入購入購入、そして玉玉玉玉、あ玉、オッケー、ガロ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 、よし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 、セミライト556の玉ゲットしました。これで無事に家まで帰れれば、家に帰るまでがラストです。よし帰ろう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 、じゃあな、家帰るからな、じゃあな。よし帰ってきたぞ、オッケー、無事にセミライをゲットすることができました。やった250。あとスクラップ弾も覚えなくちゃいけないので556ね。なんでこれからは556、そうだ、弾も覚えなくちゃいけないわ。弾と本体のためにですね、ちょっとスクラップ集めにいそしまないといかないんですね。ワークベンチも作らなくちゃいけないんで、じゃあもうちょっといるな、スクラップ。ワークベンチレベル2で500で、弾を覚えるのに75、250かな、弾も。75でいけるでしょう。で、本体が、250か。まあ、どっちにしろ、700、800、もっといるかな。1000ぐらいいるかな。今、187しかスクラップないので、今からですね、ガンガン、ドラム割ってリサイクルしまくってですね、スクラップを集めたいと思います。それあの家風化してないかい？いやこれあの拠点からわりかし近め、空港と真ん中ぐらいなんでちょこっと離れた場所にある近めの場所なんですけど、あれさっきまで外壁あったぞ。あこれちょっとワンチャン風化してるかもしれないんで一回見に行きましょうか。はいはいはい、あーむき出しむき出しチェスト、あーオッケーオッケーオッケー、ちょっと覗きに行きますか。あやべ、足音する足音する足音する、誰かいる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 、あいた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 、あーちょっと待って、原人がいるわ、一人二人、あーちょっと死体がある死体がある、ちょっと誰誰誰誰、やばい、二人いる二人いる、いやちょっと原人には強気、原人には強気、あーじゃあ一発当て一発当て一発当て、痛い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 、何何何、ちょっとえ右にいる、あやばい、いるいるいる、右にもいる右にもいる、何人いるの何人いるの、ちょっと待って、ちょっと当たんね、ちょっとちょっと、あーちょっとテンパりすぎテンパりすぎ、あ焦りすぎて、やばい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 、あいやキッズね、ありがとう幼い幼い幼い子が、ちょっと待って、どうしよう、ちょっとゆっくりゆっくりゆっくり、よいしょ、はいごめんなさいね、はい、あーはい、そんな余裕ありません今、うわあーごめんごめんごめん、うん、アメリカ大好きみたいな感じ、オッケーオッケーオッケー、私も好き、あーやべ外した外した外した、やばいやばいやばい、怖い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 、ちょっとそんなゾンビアタックしないで、もう原人もゾンビアタックしてくるとめっちゃ怖い、やべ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 、ちょっと全然当たんねえやばいやばい、自分のあテンパりすぎテンパりすぎ、やべ横から変なやつが撃ってくるし、ちょっとよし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 、ゆっくり冷静に落ち着こう、こういう時は落ち着けば大丈夫、ほらほら間弓矢でしょ、回復入れないとまずいなこれ、ちょっと回復したい回復したい、ちょっと待って、なんでいやもうさ、原人もさ、人数が多いとさ、もうさ、私みたいなね、あのガバ M プレイヤーにはもう無理だよ。3人がかりでもう今、松明で殴られてたからね、今。待ってろよ、仕返しに来たからな。まだいるでしょ。もう帰っちゃったかな。あ、ほらほら、発砲してるもん。やばいやばい、さっき私が持ってた水道管のショットガン使ってるな。ほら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 、もうもうもうあれよ、自分のせいで銃持ちよ、相手いる、さっき今見えたな、チラッと見えた、あ撃ってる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 、そろりそろりそろり、どこだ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 、怖えよ、どこだ、あいない、さっきでも確実にいたもんな、今私の持ってた水道管とリボルバーを持ってるはずだから、武器対等よ、あいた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 、道路で漁ってるわ、いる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 、そろーり、あーバレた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 、よっしゃ食らった、オッケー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 、よしよしよし、はいはい、待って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 、一発当たってるから、一発当てれば、よいしょオッケー
よーし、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 返してもらうからな。返してもらうから。かい、あ、ちょ、待って。こいつ、私のズボン履いてますね、白パン。返してもらうからな。アイテム、ダメダメ。ダメダメ。返して。ダメよ。はいはいはい。ちょっと待って、焦って、焦って。ちょ、ゆっくりね。これ、ゆっくり、ゆっくりね。ちゃんと冷静に。もう多分これ最後の一人だと思いますんで、多分大丈夫だと思うんだけどな。オッケー。よーし、返してもらうからな。なんとかなんとかさん。よーし、長い付き合いになりそうだな、君とは。ズボンも銃もちゃんと返してもらいました。で、かわいそうだから、この人、あ、やばい。自殺しちゃった。いや、ね、ちょっと今、あの、最低限の装備ぐらい今返そうかなと思ったんですけど、ああ自殺しちゃったわ。うん、ごめん。うん、ありがとう、返してもらった。じゃあ、で、先に攻撃してきたのそっちですからね。こちらね、ゆっくり漁ろうとしてたから、最初にね、攻撃したの良くないと思うね、それはね、やっぱり。はい、この人は、いや、足の裏に弓が刺さってんじゃん。あれ、風さん、あー、風さんが良かった。今死体に、今風さんと足音が一瞬で聞こえたから、あ、風さんも助けに来てくれてたんですね。ありがとうございます。よかった、びっくりした。風さん、あの、水道管のショットガン持っといた方がいいんじゃないですか。1個余分があるので。あれ、違う違う、これ風さんじゃない、敵だ。え、もう湧いてきた、さっきの人。早っ。あ、寝袋置いてたのか。あ、違う人だ、違う人。やばいやばいやばい、ちょっとここなんかやっぱいっぱいいるわ。ちょっと、風さんにあのリボルバーを渡したい。風さん、原人でしょ。ちょっと待って、あ、風さん、あの、風さん、今 VC 聞こえてないな、多分。私の VC 聞こえてないね。とりあえずやっつけといて。風さん、リボルバー渡す。じゃあ、リボルバー、水道管かリボルバー、ちょっと銃渡すわ。やりしかないでしょ。あ、もう帰る？風さん。もうアイテム漁りました？まだ漁ってないですよ。とりあえず風さん、あの、アイテム渡すわ。アイテム渡すから。なになになに、風さん、これ、取ってください、ショットガン。取って、なに、やり、投げやり。あ、後ろにいる敵。やばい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 、ちょっと待って、聞いてない聞いてない聞いてない。やばいやばいやばい、当たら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 。今ちょっと水道管のショットガン投げ、あの、投げちゃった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 。もう誰が風さんか、誰が味方か敵かわからん。なに、どこだ。あ、これちょっと、これ拾っとこう。これ拾われるとまずい。危な、びっくりした。違う、多すぎ多すぎ。ちょっと帰ろ帰ろ、風さん帰ろ帰ろ。もうあと一人原人でしょ。もうこれゾンビアタックしてきたらまずいから、ちょっと帰ろっていう言葉も通じてないかもしれないですけど、帰りましょう。はい、1回ですね、無事にですね、拠点に戻っていつもの場所来ました。倉庫のあるところに分解器ですね。この分解器の周りにもアイテム落ちてますし、このわら箱をちょっとね、漁って、で、ここでいろんなアイテムを分解して、まあスクラップも一緒に出るんですけど、まあ、一気にスクラップを稼ぐためには他の、アイテムですね、ガラクタ系、今まだ使わないアイテムはここで分解しちゃいたいと思います。あ、このね、わら箱も、あー、いいですね。上金も取れるし、今のところまだ電気系はまだ覚えなくてもいいかなと。 OK、 じゃあリサイクラー回していきたいと思います。で、このリサイクラー回してる間ね、背景がこうボケちゃうんですよ。だから背景、敵が後ろからそろりそろり来てても全然わかんないんで、ちょっとビビりながらですけど、ちゃちゃっとリサイクラーしたいと思います。はい、リサイクラー終わりました、全部で。いや、でもスクラップ46じゃもう全然、1000とか貯めなくちゃいけないんで、約、まあ、700-800 ぐらいスクラップいるんで、もうちょっとドラム缶割ってこれ繰り返したいですね。いや、怖いんすよね、敵来るの。でもとりあえずまたドラム缶割ってリサイクラーもう一発に、もう一発じゃ全然無理ですね。何回かやりたいと思います。はい、もうアイテムストレージパンパンになったので戻ってきました、ボックスリサイクラー。はい、スクラップが500ぐらいまで、いや、でも危ないですね。250、半分の250を一旦貯まるまでやって、でも今回行くかな。いや、さすがに行かないか。250ぐらいまではなんとか貯めてお家借りたいですね。でも今回の250、あ、え、何何何、いやいやいや、びっくりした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 、うわー、びっくりした。まあ、草で全然見えてなかった、同化してた、この人。うわ、足音立てずにそろりそろり来たわ、びっくりした。もうこっと怖えよ。いやー、びっくりした。いや、あー、びっくりした。いや、後ろのね、草と同化してた、この人で、わかんなくて、今なんかあれ、草が葉っぱで揺れてるのかなって
思ってたら敵だった。怖っ。いやもう帰ろう。いや帰ろう帰ろう。やばいわこれ。はい、ということで自宅に無事帰ることができました。いやね、これセミライ覚えるまではやっぱり、ね、時間かかりますね。スクラップがはかどらないです。スクラップを集めるのがもう敵ばっかり、もう本当に周り敵ばっかりということで、ちょっと今回の動画はここぐらいにしておいて、次回の動画はですね、ぜひともセミライを頑張って覚えたいなと思います。それでは最後までのご視聴ありがとうございました。高評価チャンネル登録何卒よろしくお願いいたします。ではでは次回の動画でお会いいたしましょう。お疲れ様でした。Cannot escape my sound. It's always going round and round. The sound you hear is quite shocking. It's really rocking.